華厳の滝着きました。どんだべ水量いっぱいあるかな。8時半からか、マジか。よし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 。エレベーターが8時半からでした。はい、上から。おー、すごいな。迫力満点だな。昨日雨降ったはんで水量もバッチリだな。最高。華厳の滝上からの景色でした。ご来場ありがとうございます。これからエレベーターは岩盤の中100メートルを1分間に降りていきます。水しぶきを上げて97メートルの高さを一気に流れる雄大な華厳の滝をご堪能ください。まもなく到着します。足元に気をつけていってらっしゃいませ。ドアが開きます。ちいな。よしよし。あ、すげえ。なんか水しぶきを感じる。どっち？あ、こっちか。おー、すんげえな。おー、す
すげえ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 。水しぶきを感じるでや。おお、すげえな。おお、いやー、これはすごい。華厳の滝。いや、すごいな。ああ、もう一つしかないんだな。行ってみよう。華厳の滝、すごかった。よいしょ。出口終了。はい、華厳の滝でした。はい、華厳の滝出発しました。いやー、意外ったなー。水量もバッチリだし最高だったでや。では次は湯滝を目指します。おう、中禅寺湖。あ、いいなあ。あらー、すんげえいいなあ。あー、でも
上着脱いだけどめちゃくちゃ寒いな。ダメだこれ。ピネバマニだ。あら、中禅寺湖いいな。まあ日光はまだ来る機会があると思うんで、今度は中禅寺湖をちゃんと見たいなと思います。結構いいかもしんねえなここ。よし。よし。はい。はい。あ、わかりました。あ、左の奥。あ、わかりました。トイレの横。はい。はい。トイレの横、トイレの横。あ、あれな。トイレの横。はい、湯滝着きました。落としてらな。あ、あれがこっから見えでいらな。よいしょ。おお。熊日。湯滝。すごいな。天文の滝とまた
違うな。あ、今海のことこれが湯滝でした。滝の音がすごいな。水量もバッチリ。最高です。はい、湯滝でした。はい、湯滝最高でした。めちゃくちゃ滝の近くさいで、しかも水量で音バンバンすごかったな。いやー、湯滝いいわマジで。滝好きだ人だば湯滝来るべきですね。いやー、満足しました。今回はこの辺で一旦締めたいと思います。それではいつものやついきますよ。へばなーおっちゃでした。